海外ですね、ベイルートで硝酸アンモニウムの爆発事故があったみたいで、関連の動画がね結構視聴されてて、あと硝酸アンモニウムってどういう物質ですかって質問結構あるので、ちょっとこんな風に解説動画を急に撮ってみることにしました。ただ爆発物についてね、あんまり動画で話するのはあんまり好ましくないので、あくまでどんな効果が起こるよっていうような解説にとどめたいと思いますけども、まずこの硝酸アンモニウムなんですけど、この化学式ですね、硝酸イオン、ね、アンモニウムイオン、ね、イオンからなる物質なんですけど、これ硝酸アンモニウムなんですけども、確かに試薬瓶にですね、火器衝撃注意と可燃物接触注意っていう、こう注意書きが書いてあるんですね。ね、まあ、取扱いに注意をする物質なんですね。で、硝酸アンモニウムの分解反応、大きく分けて2つあるんですけれども、まあ、上の式はですね、これは比較的このマイルドな条件で、触媒とか使ったりゆっくりこう加熱なんかして起こる分解反応なんですけども、まあ、N2O、まあ、これ小気ガスとしても知られてるんですけど、まあ、これ1番目の反応ではなくて、今回の爆発に関係するのはこの丸2の2番目の反応だと思いますね。割と強い条件、熱とか圧力とかですね、加わっていると200度超えるとこのような分解反応が急激に進むというふうに言われています。まあ窒素を含むものですね、これ N ですよね、窒素ですね。窒素を含む化合物って取り扱いに注意をするものが多くて、結局分解した後窒素ガスですよね、急にこう体積がボンとこう増える。それからこの物質の場合は酸素が発生して、まあ、可燃物にこう接触したりなんかすると急激にこの分解反応が発生した熱で進んでいくというようなことが起こるわけですよね。まあ単独でまあ、これ試薬こっちに取ってあるんですけど、単独で扱う場合ね、これ開口空間で扱う場合はね、そんなにそれほど危険なものではないんですけども、こう密閉した状態で加熱したりですとか衝撃を加えたりすると、爆発力がこう増すということが考えられます。はい、丸野さんは高校の教科書なんかでよく、ね、反応熱、吸熱反応なんかで、ね、扱われる、熱感覚方程式なんですけど、一般にはこっちの3番の方がね、馴染みが深いんじゃないかなというふうに思います。はい、それではあんまり好ましくはないんですけども、この硝酸アンモニウムがですね、どんな性質を持っているかっていうのを示す、簡単な実験をちょっと紹介したいと思います。大したもんじゃないんですけども、まず衝撃についてどうかって話なんですけども、これは紙みたいなもんなんですけどね、結晶をちょっとかな、結晶を少量取ってですね、紙にくるんで、まあ、叩いたとしましょう。あんまり期待しないでくださいね。実はそんなこう叩いても、ハンマーでね叩いても即こう破裂するとか爆発するとか、そんな感じ、そういうことは起こらないとですね、起こらないんですね。衝撃に弱いって書いてありますけども、それからこれガスコンロなんですけど、蒸発皿にやはり硝酸アンモニウムですね、まあ、少量です。で加熱しますけど、まあ、200度過ぎるとね溶け始めて分解するんですが、まあ、直ちにそれで危険かっていうと、こういう開放状態であればね、融点に達すると溶けて、まあ、分解するっていうだけで、そんなに急激な反応が起こる感じはしないですね。ただしこうやってこのね、密閉空間の試験管みたいにね、この状態で置くと、急激に分解反応が進むことは十分に考えられます。今溶けてきたんですけど、まあ、目に見えて何か起こるってことじゃないんですけど、まあ、溶けるなと、
溶けるなっていうことね。ちょっと煙出てきましたね。そこにで、それでですね、ここにもしですね、可燃物、まあ、これ脱脂面なんですけども、脱脂面なんですけどね、可燃物こうやって触れますと、まあ、急激に反応が、まあ、酸化反応ですね、多分あの条件が良ければ火がつくと思うんですけども、ちょっと煙ってきたので止め、一回ちょっと止めます、まあ、今あの少量の脱脂面をこう加熱した状態でね、あの融解した状態でこう触れさせたら、わーっとこう煙が出てきて、こうあの、まあ、もあの火はつきはしませんけどもね、これがあの、閉鎖空間、こういうね容器の中でね、こうやって加熱なんかすれば割と爆発的に反応進むんじゃないかなってことは分かります。まあ、あの園児実験でき、あのお見せできるのはこのぐらいのレベルなんですけども、よくあのね、さっきあの丸3番目 あの反応式で紹介してね、学校の実験なんかでもよくあの扱われるのが、安全な実験として紹介されるのが、実はこっちがメインなんですね。急熱反応でね、急にあの水温があの下がると、低下するというような実験で紹介されることが多いですね。硝酸アンモニウム、結構な量入ってるんですけども、水を入れますと、ちょっと見にくいんですけど、あの、ね、まあ、室温なので、まあ、大体20度ぐらいだと思うんですけど、ね、これを硝酸アンモニウムの結晶が入ってる方に注ぎますと、非常にこう雑な実験で申し訳ないんですけど、この吸熱反応の動画は別の、あの動画でもね紹介してるので、まあ、ついでの紹介になっちゃうんですけど、ぐんぐん温度が下がっていって、そのうちマイナス10度ぐらいになっちゃうと思うんですけど、だいぶ冷たくなってきて、この辺があの氷が張ってきて、水蒸気がですね、氷になってガリガリっていって、この発泡スチロールにくっついてくるんですけども、まあ、ついでの紹介です。はい、まあ、今、3番目のね、あの、溶解熱の、まあ、関連実験を紹介したんですけどね、まあ、安全に使えばね、そんなに、あの普通に使えば、あの安全に使えるあの試薬であると。いうことを示したかったっていうだけです。はい、以上です。